林さん、松重さん、ご結婚おめでとうございます。僕は若子さんの、スタンフォードのクラスメートのマールと申しますけれども、スタンフォードでは、同じセクションで、何回も、一緒の授業を、受け、一緒に勉強することがありました。ビジネススクールっていうのは、いろんな国の、そして会社のケースを取り上げてそれを話し合う形式で、行われていますけれども、日本関連のケースがあるたびには、まっすぐに先生はいつも若くを指摘して、どういうふうにビジネスが動いてて日本ではどういうふうに、どういう仕組みで社会が、動いているかいろんな質問をしてました。で、それを熱心に若くは、答え本当に、立派に日本を、アメリカのクラスメートたちに代表していたと思います。それ以外にも日本の文化を、例えば、まあ、和食や、まあ服装などで、アメリカのクラスメートに紹介する場面がありましたけれどもそういう企画あるいは実行に関しては他の日本人のクラスメートもいましたけれども結局は、本当にしっかりしている若子に頼ってしまっていました。本当にしっかりしてて素晴らしい人だと思います。これから若子はいろんな場面で活躍することを私は信じています。林さん、松重さん、結婚おめでとうございます。これから末永く2人が幸せに結婚生活を送れるよう心から祈ってます。